はペガサスであり、和名は天の馬と書いて天馬です。これは昭和30年から成功する大きな機体とハブに見える大物が11の左右に可能に地形します。あとは9年室内が8区。皆様、会場、正面をご覧ください。AT の時計が引いてまいりました。緊急時刻は時速約440キロ、高度約3メートルです。これより左右に旋回して旋回時の台の傾きは45度です。なかなか使えない。大型の方をお楽しみください。大江大学43期、長野県出身、国東重視、担当クルーザー、藤井聖也、日産キャビン、埼玉県出身、空中移送、小空港、高山高校26期、鳥取県大山町岩木町、担当クルーザー、村本直郎、航空学生、宮崎県出身、空想重視、担当クルーザー、元木祐希、航空学生51期、広島県出身、空中移送員、小空港、小田連絡園、県の県の領、大田県出身、また、この手に持っている航空性は、先ほどご紹介しました空中給油を調査しています。第4号紹介のダイマークの紹介でした。
空で旋回し、海上左手から進入してまいります。この電子飛行はアラブ首長国連邦でのドバイエアショー、オーストラリアでのバファローエアショーでも使用したことがあります。急旋回からの低速飛行です。高速で潜入できた点数は66で左急旋回を行い、時速約240kmまで一気に減速してまいります。こ
本日、日本にPAC ロードプレーは、航空自衛隊基地の新しいどうかこれからも皆様のご理解とご協力をよろしくお願いします。本日はありがとうございました。Flight contact on ground 7 703 correct.